かっこいい。うわー、これがね、バーチャスのフラグシップオーバードライブペダル、モニカですよ。ギター音楽機材レビュー、せーの、楽チャンネル。いやー、バーチャスのモニカようやく届きました。こんにちは、ギタリストのまなぶです。皆さん、バーチャスご存知でしょうか？アバウトバーチャス。2019年、東京にてペダルブランドバーチャスを立ち上げました。世に多くのペダルあれど、人それぞれの好みがあります。誰かにとっての使いたいペダルを目指しています。ということで、日本のエフェクターブランドさんなので、それだけで親近感も湧くし、期待も高まりますよね。で、僕が今回購入したのは、そのバーチャスのフラグシップモデルのオーバードライブペダル、モニカです。これね、僕4月の末に予約して、今届いたのが6月ですね。でもうね、売り切れちゃってるので、かなり人気の高いモデルとなっております。はい、ということでね、モニカの説明をざーっと読んでいきますね。モニカはバーチャスのフラグシップモデルであり、どのようなギターアンプでもマッチングすることができる稀有なオーバードライブです。オペアンプやダイオードもこだわり抜かれ選ばれており、そのおかげかタッチに対するレスポンスを犠牲にせず、それでいてクリーミーなサチュレーションを得ることが可能になっているようです。少しヒステリックな抜けのいいミドルレンジを持つことができ、アンサンブルの中でも埋もれません。ローブーストというコントロールを搭載。これによって歪みの重心、芯の太さを変化させずに、お使いのギター、アンプに合わせて調整が可能です。ピッキング、ボリュームコントロール、使用するギターによって多彩な表情を見せながら、破綻せずナチュラルなサチュレーションを持つモニカは、メインのオーバードライブとしても、他のペダルやアンプのプッシュとしても、どのような状況でも活躍します。LED インジケータは電池残量によって色が変化するように設計されており、歪み系ペダルを電池で使いたいユーザーにも使いやすい設計です。はい、ざっとこんな感じですね。期待が高まります。ということで、今回は再販しても即完売、超絶人気な OD ペダル、バーチャスモニカオーバードライブを徹底レビューしていきたいと思います。ガクチャンネル。はい、じゃあね、バーチャスモニカ早速開封していきたいと思います。楽しみだね。いきます。もうこの箱がおしゃれだもんな。はい、オープン。あー、なんかかっこいいカードが入ってる。いきなり説明書じゃないね。いきなりカードだね。モニカ、名刺ですね。私こういうものですって感じでね、名刺が入ってます。すごい、名刺が説明書になってるね。レフトがボリューム、センターがトーン、ライトがゲイン、トリムコントロール、低域をブーストすることができます。わかりやすい、かっこいいね。なんか説明書の概念を超えてる。あー、すごい、星々もなんかかっこいい。いい感じだね。あー、いいね、この高級感あるやつに包まれてます。いきます。お、鳥の巣やん。これ卵が置いてありそう。すげー高級感あるね。いいね、こういうのいいよ。すごくテンションが上がる。鳥の巣スタイルね。モニカ、いきますよ。このいい感じのね、カメラとかが入ってるやつと同じ袋だね。バーチャスモニカ、出ておいで。オープン。おお、かっこいい。シンプル、軽い、そしてかっこいい。うわー、これがね、バーチャスのフラグシップオーバードライブペダル、モニカですよ。かっこいい。そしてこれが鳥の巣。いいね。ここにこうね、入ってる感じがいいよね。守られてる感があるよね。ノブもね、すごい回しやすいですね。いい感じ。スイッチは、うん、スイッチも押しやすいね。じゃあ重さ測ってみよっか。ほい。ほい。お、軽い。220の方が良かったよね。219だね。はい、219g です。いやー、かっこよくてテンション上がるね。個体上部側面にローブーストコントロールを搭載って書いてあったけど、多分ここだよね。この右側かな。こっちが電源プラグで、これがローブーストのね、コントロールかな。ネジを回すことで調整できるっぽいですね。はーい、ガクチャンネル。はい、ではモニカね、弾いていきたいと思います。ギターはね、ギブソンのレスポールカスタムで、アンプはね、マーシャルを軽く歪ませた設定です。こんな感じの音ですね。
シャキッとした歪みでね、弾いてて心地いいです。分離感もすごいいいね。つまみ全部12時でもね、結構いい感じに歪んでくれて、すごい弾きやすいですね。はい、ちょっと原因とトーンをね、上げ目の設定にしてみました。弾いてみますね。結構ディストーションっぽいサウンドも全然いけますね。歪ませてもね、なんか音の輪郭もちゃんと残ってるので、非常に弾いてて気持ちいいです。気持ちいいね、歪ませても。原因とトーン全開にしてもね、音が破綻しないのがすごいね。分離めちゃくちゃいいな。個人的にはね、あまり原因上げすぎない方がこのペダルの美味しい部分は出るかなっていう風に思います。なんかね、そんなに歪ませてるわけじゃないんだけど、すごい弾きやすいんだよね。これはすごいですね。これはぜひ皆さんにもね、実際に弾いて味わってほしい感覚ですね。はい、ストラトでもね、弾いてみようと思います。いい感じだね、ストラトでも。
いやストラトでもね本当に気持ちいいですね。なんかねそんなに歪んでるように聞こえないんだけどすごい弾きやすいんだよね。この感じはぜひね実際に皆さんにも弾いて味わってほしいですね。モニカすごいです。ちょっとねクリーンブースト的な使い方もしてみようかなと思います。夜遊びのギタリストとして有名なあの若くてイケメンなねアッシュ君っていうギタリストがもうねこのモニカを常時踏みっぱなしってね言っていたのでクリーンブースト的な使い方してもいいんじゃないかなと思ってねちょっと試してみようと思います。ギターは同じくフェンダーのストラトでクリーントーンはねジャズコのモデリングになってます。こんな音です。はい、踏んでみますね。いやもうすでにいいよねめっちゃ。これは常時かけっぱなしにしたくなるねアッシュ君の気持ちもわかるね。最高です。クリーントーンに絶妙な味付けをしてくれるよね。ガクチャンネル。はい、バーチャスエフェクツのフラグシップモデルモニカをご紹介してきましたがいかがでしたでしょうか。今までいろんなエフェクターを購入してきましたがここまで感動するペダルってあまりなかったですね。それぐらい感動しました。モニカすごいです。でね、デジマートの黒沢楽器さんの説明にも書いてあったんですが高級なエフェクターブランドって希少なパーツを使用しているから初回ロットだけが良くてでね、仕様変更で仕方なくサウンドが変わってしまうみたいなことがよくありますよね。その点バーチャスエフェクツさんはいつでも安定的に手に入るパーツを使用しいつまでも同じ仕様同じサウンドでエフェクターを作り続けるっていうことを最重要視しているっていうのがね素晴らしいなと思いました。やっぱりさ高いお金出したのにあそれねそのモデルだったら初回ロットの方がいいよとか言われたらめっちゃショックですよね。バーチャスエフェクツさんの作るエフェクターはねいつでも安心して新品を買うことができるよね。素晴らしいです。よりね買い手のユーザー側の気持ちになって作ってくれてるよね。素敵だね。僕はね今回で本当にバーチャスエフェクツさんが大好きになったので他のペダルもね調べてみようかなと思います。モニカはストラトキャスターと相性がいいって言われてたんですが、まあストラトはもちろん良かったんですが、レスポールでもね、すごい気持ちいい歪みを得ることができました。このモニカはね、そこまで歪んでるように聞こえないんだけど、なんか安心して弾けるんだよね。ほんと不思議な感覚でした。なんかオーバードライブで歪ませて弾いてる感じなんだけど、なんかディストーションで安心して弾いてるような感覚っていうのかな。言葉にするの難しいんだけどね。すごい安心感があります。ということでね、このモニカ、皆さんもね、出会う機会があれば、ぜひ弾いてみてください。いや、これはね、再販しても、すぐに売り切れる理由が分かりましたよ。俺の場合はね、予約してから2ヶ月弱ぐらいで届いたので、多分買えないってわけではないと思うんですよね。ちゃんと予約したら買えると思いますので、説明欄に購入リンク載せておきますので、気になった方はぜひチェックしてみてください。はい、ちょっとね、モニカが良すぎて、興奮して喋りすぎたんでね、この辺にしておこうと思います。というわけで今回は、バーチャスエフェクツのフラグシップモデル、モニカオーバードライブをレビューいたしました。この動画が良かったよという方、ぜひチャンネル登録と高評価をよろしくお願いいたします。Twitter、Instagram もやっております。フォローお気軽にお待ちしております。それではまた次の動画でお会いしましょう。最後までご視聴ありがとうございました。したっけなー。